NHK 紅白クイズ合戦。おこれは何ですか。これは Wii のゲームなんだけど、ちょっと俺らね、そろそろ知的なところ見せようかなって、はい、まあまあ今まで見せてますけどね、見せてるね、うん、まあ散々見せてきたけども、漏れてるとは思うけど、うん、なんかちょっとバカだって言われてるらしいからバカって言うやつがバカだよ、ふざけんじゃねえ出てこいよ出てこいよ出てこいよ、本当は言ってないんだ誰も別に誰も言ってないんだすぐ喧嘩するからよし、今日もクイズゲームやろうぜ今日もなのやるぞ今日も変な容姿だったな、ね、意外な結果それか。皆さん、うん、はい、今日はまさかまた NHK にまだ NHK に行きましょう出させてくれるんですか。出ちゃうんですね。皆さん、はい、はい、そろそろちょっとクイズやりたくないですか。久々にクイズやりたいでしょ。まあ、まあそういう頃合いかもしれないね、頃合いですか。やるとやれればやります、はい、言われたこと何でもやりますけどね、はい、ありがとうございます。やる人間なんだよね。 NHK 紅白クイズ合戦、紅白クイズ合戦、イエーイ。バラバラじゃねえか。早かった、早かった、早くない早くない。 NHK 紅白クイズ合戦、クイズ王の皆さん、はい、はい、何でしょう。紅白クイズ合戦が帰ってきましたよ。おのおの勉強してきたと思うけど、うん、はい、クイズについてがっつりやってきましたね。やってきたみっちりやってきました例えばまだここでは出さない。あ、まだ出さないんだね。東京フレンドパーク2決定。パジェロ取ろうよみんなパジェロ知ってるでしょ。これはさすがに知ってるよ、まあ、俺は知ってるけど知らない子多いじゃない。もちろん知ってるよ。いやいや、いるでしょ。春ドラマの時とかやってるよこれ、まあ、ドラマ今はそうなったね。そう、うん、ということでちょっと今回2人懐かしい、2人でできるから、はい、4人で2人を2人プレイのやつを協力して、はい、パジェロまで取りましょう。パジェロ全然ないって絡んでよパジェロ取りましょう。とにかくパジェロ、パジェロ何かが分からないかもしれない。いらないのパジェロ。いいのパジェロ、いらない。いや、いるよ。パジェロだろ。パジェロって今あんの。知らない。今ないだろうねそもそもあるよ、あるよ、あるよ。ないのか知らない。あるよ。なんだこの部屋。我々もいろんなテレビ番組出てきましたね。出てきたね。ガチね、はい、やったね。東京フレンドパーク、はい、クイズミリオネア、試して合点、はい、いろんなクイズ番組で、NHK もね、そう、NHK も出ました、はい、いろんな番組出たけど、うん、そろそろ俺たちあれの番組に出場しようよ。あれの番組あの番組に出場しましょうよ。25 ほら恥ずかしいよいやいや大人気テレビ番組のパネルクイズアタック25ですよ。半笑いじゃねえか今25って小声で25って25 決めるぞ薬決め薬じゃん。怖っ。無事決めるぞ。誘われてくる悪い友達にいや俺たちもいろんなテレビ番組出てきたね。そうだね、言われてみればね、ガッテンとか、うん、そう、まあ、クイズ番組メインで出てきたんだけど、うん、アタック25とかね。アタック25の話しないで。え、苦い記憶が呼び起こされるからさなんでそんな苦い記憶あったっけ。初めてじゃん俺らが優勝逃したのまあねまあまあ言われてみればそう。あんな書類落ちたかね。何回も面接でも書類とかでも落とされたし。そうでもね今回は勝てるやつ用意しました。優勝できるやつ。え、本当？うん、任しといて。そんなのあるかな。来る。史上最大アメリカ横断ウルトラクイズ、アメリカ行きましょう。
いやこれ難しいやつだろ。これはいけるよ。いやこれこそハードル高いやつだろ。それじゃねえよ。いやいやいや、アタックより簡単だからこれ。嘘だろ。これはね、一発も失敗できないやつだよ。だって失敗しなきゃいいじゃん。いやこれ俺らが実況活動で失敗したか、今まで一度でも。してないね。何だったかな。してないね、うん、してるしてるしてるよ、何回かしてるよ。いけるいける。